ご乗車ありがとうございました。まもなく終点の鳴門に着きます。ドア付近のランプが点灯しましたら、ドア横の押しボタンでドアをお開けください。必須運賃整理券は運転士にお店の上、運賃箱へお入れください。運賃箱が閉まっている場合は、駅係員にお渡しください。どなた様もお忘れ物などなさらないよう、身の回りを今一度お確かめください。本日も JR 四国をご利用くださいましてありがとうございました。またのご乗車をお待ちいたしております。